皆さんこんにちは、近藤です。今回のビデオでは3面のパターンを使ったメンズスタイルのジャケットをご紹介します。ジャケットを製作するときには基本的に2種類のパターンが考えられます。典型的なレディースのパターンは脇の縫い目があって4面のパターン、つまり前と脇、そして脇と後ろという4つですね。それともう一つ典型的なメンズのパターンが前と脇、そして後ろという3つのパターンで作る構成になっています。最近はデザインの中だけじゃなくて、こういった技術の面でもメンズとレディースが融合していくような時代になってきています。ですから典型的なメンズのパターンを使ってレディースのジャケットを作る、またはその逆、レディースの典型的なジャケットのパターンを使ってメンズを作ってみる、そういう時代にもなっていると思います。今回はこの3面のパターンを使ってタイトなシルエットではなくって、かなり肩幅を広くしてストレートなシルエットにしています。またそれに合わせて袖の形も縫い目の位置を変えながらメンズのようにねじれるような袖の形で作っています。ぜひこのビデオを見て皆さんもこの3面のパターン、そして袖の作り方、挑戦してみてください。それでは始めましょう。
肘の縫い目が外側へ移動されているのがわかると思います。縫い目が少し変わると全体の印象が変わってきますね。ぜひデザインに合わせて皆さんも縫い目の位置を変えてみてはいかがでしょうか。